今回はホームラン直後に兜をかぶったトラウトに対する海外の反応をご紹介していきます。4月8日ブルージェイズとの試合で1回のマイク・トラウトの第1打席、今季第2号となるツーランホームランを放つと、なんと日本の象徴でもある兜をかぶせるパフォーマンスを見せました。昨季までエンゼルスではホームランを打った選手がダグアウトでカウボーイハットをかぶって祝福を受ける儀式が恒例となっており、今回もカウボーイハットかと思いましたが、待ち受けていたのは兜だったのです。この兜は大谷選手が WBC で日本に帰国した際に調達したとのこと。大谷選手が用意した兜を最初にかぶったのは WBC 決勝で戦ったアメリカ代表のキャプテンを務めたマイク・トラウト選手でした。トラウト選手が兜をかぶった様子にネット上でも大きな話題となりました。 MLB 公式ツイッターも早速、新作のサムライホームランヘルメットが似合っていますねと写真を添えて投稿。バリースポーツウエストではニューホームランハットと動画を添えて投稿。スポーツ記者のジル・ペインター・ロペスさんもトラウトに武者の兜ファンタスティックと投稿。そしてその兜を作成したという甲冑工房丸竹千代田店さんもツイッターを更新。ただいまエンゼルス本拠地開幕戦にてマイク・トラウト選手が着用された兜は弊社丸竹産業の兜です。いきなりメジャーを代表するトラウト選手に着用いただけて弊社も大興奮です。大谷選手のホームランにも期待ですと大興奮の様子。自社の兜があの場面で使用されるなんてとても光栄なことですよね。注文が殺到するかと思いますので、欲しい方は早めにご連絡してみてくださいね。ネット上でも兜かっこいい、かっこいいです、次は大谷選手にかぶってほしいです、この兜欲しいなど、兜パフォーマンスには大騒ぎの様子。現在まだ試合中ですので試合後のインタビューなどは聞けていませんが、トラウト選手のコメントも気になるところですね。今後も注目の話題を上げていきますので、今のうちにチャンネル登録、高評価をお願いします。ご視聴ありがとうございました。